はい、青石先生流2019年10月の運勢ランキング後編。はい、昨日に引き続きまして、はい、今日後編はですね、10月9つあるランキングの中で上位4つですね、うん、ベスト4とあと第9位というのの発表になっております、はい。まずは第4位から、もう4位からいくと上位の方になっておりますのでね、4位は名数が7の方でございます。はい、はい。これはですね、やたらとこう人が絡んでくる運というやつでして、うん、本人が自分の方からこう行かなくてもですね、なんかこう声がかかって、まあちょっと今飲んでるけど遊び来るかとかですね、うん、あとまあそのビジネスでもこういうのがあるんだけどお前も一枚噛まないかとかですね、そういうように人から声かけられて引っ張り出される運と、うん、でも4位ですからそれは良い方の引っ張り出され方になりますので、はい、面倒くさがらずにですね、ほいほいと、出てった方がいいぞと、なるほど、ということになっております。はい、はい。続きまして、10月第3位の方、名数9の方でございます。これはですね、はい、9の方はリーダーシップ運ということでですね、うん、人の上に立てる運勢というやつなんですね、うん。まあそれぞれの皆さんのポジションによって、いや俺全然人の上に立つことなんか関係ないよっていう方もいるかもしれませんけれども、うん、まあ要するに命令される方よりはする方とか指図する方とかですね、人をまあ取り締まったりするような役というのが回ってくるぞという運勢で、要は偉くなれるという偉い運勢になりますのでね、ちょっとふんぞり返ってていいんじゃないかなと。なるほどね、面白いですね。なんかそのだから普段そういう現場じゃなくても、例えば何でしょうね、町内会で何か頼まれたりとか、なんかもしかしたら、ね、そうですね、特に役職とか肩書きだけじゃなくっても、たまたま10月にこういうそれこそ町内会とかね、なんか PTA とかなんかの役は回ってくるみたいな感じになりますので、まあ、ちょっと面倒くさいなと思うかもしれませんが、ここはやっといた方が運が向きますよということになります。はい、なるほど。はい、続きまして第2位ですね。第2位は名数3の方でございます。はい、はい。名数3の方はですね、悪いものとの縁が切れてよしという運勢になっております。うん、ですから、一番簡単にはね、特に悪い人間関係心当たりのない方は断捨離でね、余分なものを捨ててください。それが開運行動になりますしね。でもちろんあと腐れ縁とか、もうかねてよりこいつとはもう縁を切りたいっていう人間がいれば、バッサリ行くのにいい月ですのでね、叩き切ってください。なるほどね。だから人でも物でも、あとその自分の習慣とかでも何でもいいですけども、もうかねてより、いつかはと思ってたやつを切り時です。なるほど、はい。何かをやめるとか、やめる、そう、やめるでもいいわけですね。捨てる、やめる、切る、そういう形になっております。はい、はい。そしていよいよですね、10月最も運勢のいい第1位の方、名数2の方でございます。もうこれはですね、今までと境遇が大きく変わるぞという運勢になっておりますので、ちっちゃな変化とかいうレベルじゃなくて、かなり大々的にガラッと変わるぞと。だから今までこう不遇だった人ほどその跳ね上がりはとてもでかいという形になります。もう1位だからまあいい風に変わるところですね。もちろんもちろんそうですね。だから今まですでに良かった方はそれ以上さらに良くっていうのはちょっと難しいかもしれませんけども、そういう方の場合には何か仕事でもやり方でも変えてください。いろんなものを変化させるというのがポイントになりますし、逆に今までずっとなんかついてないなっていう方は10月でボンと跳ねますので、ここ大いに期待してください。すごい。はい、はい。で、呼ばれなかった第9位の方でございます。はい、残念ながらね、名数4の方、第9位ということでございまして、はい、これは、もうその人間関係とかお金とかものじゃなくて、うん、とにかく健康運です。うん、ちょっと、非常にこうなんとか体弱ってる運勢とか、あと自己怪我に遭いやすい運気というふうになっておりますので、10月に限り、その成果がどうとかお金がどうとかよりも、もうちょっと疲れたらすぐ休む、うん、体を第一に考えて過ごしていただきたいという運勢になっております。なるほど。はい、ちょっとまあ季節の変わり目じゃないですけどね、そういうのも、ね、ありますもんね。
まあ、夏がね暑かったから急激にこう冷えるとね、体壊したりすることもありますので、ご注意ください。ご注意ください。はい。はい、ということで、運勢ランキング下位だった方には、うん、明日、被害最小限の過ごし方、これはもう必見ですからね。というのがありますので、お見逃しなく。はい。はい、以上です。明日見てください。